もしもし、入ってますか？ギターを教えてください。マジか。男を殺すモテカワアレンジ講座。うるさい。イエーイ、下手くそ。お、頑張れ。もう少しでこっちの世界戻ってこれるぞ。おお、ステイヌを拾った気分です。ごめん、どういうこと？いろいろ揃ってたし楽しそうだったけど。ああ、ちょっと変えてたところですよね。いいんじゃないですか。イエーイ。アキヒコは？いいんじゃないですか。心がこもってない。なんだよ。いいんじゃないですか。同じだよ。なあ弥生。ん？弥生ってカズさんに振られてんのにどうやって連絡してんの？おい、上野山くん。うちの音すげえ聞いてくれるんで助かります。あざーす。あ、ドラムもよく音を合わせてくれてます。お前はもう少しレベル上げ頑張ろうな。舌打ちした。金じゃ。さあ、その中から一つバイトを選ぶがいい。要は金。箱代にスタジオ代、バンドマンは金がいるのじゃ。あ、怯えちゃった。あ、あ、おお。大丈夫っす。うっぜえ。たかが言語時で世界の終わりみてえな面しやがって。俺が上げて落としたみてえで後味悪いだろうが。俺の昼寝返せ。ありがとう。ハルキさん、セカハラセカハラ。バスケがしたいです。すれば一人でやったってつまんねえだろ。カジさん振ったのか。マジか。上の山、どうした？なんで死んでるんだ？おい、やめてやれ。燃え尽きちゃったといえばさ、佐藤くんも今日休みなんだって。こら、タマ、こっちおいで。なんで猫みたいな名前つけてんだよ。毛玉っていうの、よろしくね。くそ。うん、どうもね。あー、うめー。上野山は悟った。もういい、どうせ死ぬなら早く死のう。もう練習やめようぜ。何言って。無理です。ありがとうございます。彼氏。うちのバンドのギターやってるの。彼氏。しずちゃんは会うの初めてだっけ？ヒイラギには会ったことあるよね。え？覚えてないか。感じ悪っ。つーか、今日なんで来たの？お前らのバンド明日じゃねえの？所詮高校生でお客さん気分なのかな。わかるよ。